天気予報です。大型で強い台風9号は沖縄の南にあり、今夜から明日にかけて非常に強い勢力で沖縄に接近する見込みです。家屋が倒壊するくらいの暴風が吹く恐れがあり、合わせて大雨にも警戒が必要です。では今日の予報です。九州から東海は晴れるでしょう。関東は夕方以降雨や雷雨となりそうです。東海から西では猛暑日のところが多く残暑が厳しいでしょう。週間予報です。明日も那覇は台風の影響で大荒れとなります。仙台と東京は雨が降るでしょう。水曜日以降も雨の降るところがありそうです。今後も最新の台風情報を確認してください。天気予報でした。